皆さん、こんばんは。ウプ主代理のレイムと、補佐のマリサだぜ。前回はナッペヤマジムと、土神の主を突破しました。今回はスターダンのフェアリー組に挑む予定だぜ。スターダンのフェアリー組に挑戦するぜ。オルティガくんよろしくお願いします。1体目はマリルリ。こっちはレベル51のエースくん、隠密マントを持たせています。なんで隠密マントなんだ。それが覚えてないんだよね。何かの追加効果を防ぐためだと思うんだけど。マリルリは甘える。まあ関係ないよね。悪あがきで倒さないといけないんだから。攻撃2段階低下は痛すぎるんだぜ。忘れてたー。角ドリル2回目で倒しました。2体目はククリン。おお。一撃必殺。あ、メロメロ状態になっちまったな。メロメロボディなの忘れてたー。角ドリル1回目で倒したぜ。3体目はバウッツェル。フェアリー技で攻撃してこなかったから、このタイミングなんだね。HP バーが表示されてるけどバグか？バウッツェルはじゃれつく。痛くないね。降参するならスターモービルと戦ってからかな。攻撃が2段階低下しているから、回復アイテムがなくなるまでに、倒せるかどうかだな。よし、一撃必殺。角ドリル3回目で倒しました。最後はルクバースターモービル。ルクバースターモービルの特性はミストメーカー。ミストフィールドを展開したね。回復しつつ角ドリルの PP を減らすぜ。PP を減らし終わってから、いつも通り悪あがきで HP を削っていきます。甘えるで攻撃2段階低下しているから、いつもより時間がかかると思うぜ。忘れてたんだよー。これで PP が0になったから、悪あがきしていくぜ。やっとここまで削れた。スターモービルだけで20分も戦っていたぜ。クリアチャームを持たせていなかったことが、時間がかかった原因だな。オルティガくんありがとうございました。多分マジカルアクセルの追加効果を防ぐために、隠密マントを持たせていたんだと思う。追加効果の混乱を防いでも、怪しい光で混乱状態になっちまったから、意味がなかったな。ぐぬぬ。スターダンのフェアリー組をクリア。これで4組目のスターダンが解散になったな。ここで終わる予定でしたが、
最後のスター弾に挑んでみます。格闘組と戦うにあたって、すごい傷薬では回復が追いつかない。なので満タンの薬のために、金策してきました。よし頑張るぞー。相性不利だけど頑張れ。ビワちゃんよろしくお願いします。1体目はドクロック。こっちはレベル56のエースくん、悪あがきの威力を上げるために、メトロノームを持たせています。そこまでいけるか？多分いけるはず。ドクロックは瓦割り。あと2発ぐらいは耐えられそう。エースの技は、角ドリルと絶対レイドだけだぜ。絶対レイドはこの世ざる対策です。回復はカットしてるぜ。よし。一撃必殺。角ドリル5回目で倒しました。2体目は投げつけざる。種爆弾か。格闘技はあるよね。インファイトを覚えているぜ。HP 管理に注意しないとね。回復アイテム足りるかな。投げつけざるとこの世ざるは、インファイトを覚えているから注意だな。マジか。回復優先だね。投げつけざるの覚えてる技が、エースに全部効果抜群なのやばいな。やばいけど。まあインファイト以外は受け切れているけど、ね。よし。一撃必殺。角ドリル3回と絶対レイド5回目で倒しました。3体目はこの世ざる。この世ざるはインファイト。約140ダメージか。HP の半分以上だな。インファイトの PP が切れるまで回復だね。インファイトの PP が5でよかったな。すぐに反撃できるね。インファイト以外に覚えている技は、フンドの拳、炎のパンチ、冷凍パンチ。そんなに問題はなさそうだね。インファイトより、こちらにダメージを与えてくる技はないもんな。攻撃が上昇する技を覚えていなくてよかったよ。ビルドアップとかだな。技の威力が上がっちゃうと、エースくんが受けきれなくなるからね。一撃必殺。絶対レイド2回目で倒しました。4体目はルカリオ。ルカリオは波動弾。約130ダメージ。乱数があるから回復に専念して、波動弾の PP を減らすべきだな。波動弾の PP はいくつあるの？ 20だな。うわぁ、時間がかかるね。波動弾の PP さえなくなってしまえば、他の技は悪の波動というの波動だから、すぐに反撃できるぜ。ウィース。よし。一撃必殺。絶対レイド1回目で倒しました。最後はカーフスターモービル。カーフスターモービルの技構成は、30% の確率で麻痺にしてくるファイトアクセル。自分の攻撃1段階、素早さ2段階上昇するギアチェンジ。自分の素早さ2段階低下させるホイールスピン。10万馬力。ふむふむ。ギアチェンジで、攻撃を上昇させたファイトアクセルを、耐えきれるかにかかっているぜ。難しい。エースは悪あがき。持久力で防御が1段階ずつ上昇しても、メトロノームで威力が上がるから削れるはず。メトロノームは同じ技を連続で使うと、威力が 20% ずつ上昇するアイテムだな。悪あがきで倒すのは、持久力と相性が最悪なんだよね。攻撃4段階上昇しているファイトアクセルで、約254ダメージ、今のレベルでは攻撃が上昇した。ファイトアクセルを受けきれないな。受けきれないどころか、悪あがきで削っていくことも難しいね。相性が不利な時点で、厳しい戦いになるとは思っていたが、どうするべきか。テラスタルで水タイプになれば、ファイトアクセルを受けきれるけど、ここまで来たら使わずに勝ちたい。それならレベルと夏軌道を上げてみるか？悪あがきをするんじゃなくて、
ファイトアクセル以外の攻撃をしてきた時に、ゴツゴツメットで削る作戦でもいいのかなと思った。なるほどな。次回までにどう対策するか考えます。もしかしたら他のところから攻略するかも？今回はここまで。いつも動画のご視聴ありがとうございます。もしよろしければ、チャンネル登録をしてもらえると嬉しいです。また高評価もポチッと押していただけると、それを励みに動画制作をしていきます。縛りプレイもしているので、まだ見たことがない方は、そちらもぜひ見てほしいです。ではでは、ご視聴ありがとうございました。